中身を出していきます。これはすげえな。こんな感じですね。あとはこれをはまりました。で、布を入れてやればいいんですかね。シンプルですね。なんかアースをしてくれという説明を受けてますんで。マニュアルもついてますけど。英語か？大したことは書いてないです。まあ、わかるだろうって感じでしょうか。ボタン？これか。シンプルですね。問題ないかと思います。では、早速入れていきたいと思います。